皆さん、こんにちは、こんばんは、アーヤーキングです。はい、今日はですね、こちら、カッキースタジオ、ドラムの影崎くんのスタジオにちょっと、お邪魔しております。リハーサル、やってきました。4月の16日と、まあ、4月20日とね、両方ライブあるんですけど、16日に、表参道にありますジマジンの方でクリエイティブジャズトリオのライブで、今日はそのためのリハーサルってことでやってきました。はい、でね、もうちょっとリハしてきて、曲がなかなかにいい感じに、こう、うししな感じでございます。もうピアノもね、結構本当にもうピアニストの技術がもうね、すごい大変、あの、必要な曲ばかりなんですけど、まあでもすごい毎回毎回勉強になるなと思いながら、ね、刺激もらっています。まあ、ちょっとね、まん延防止措置というものがね、ちょっとあるので、まあなかなかどうなるかわかんないですけど、まあちょっと、その中でもできることをやっていければなというふうに思っております。アヤキング頑張りますんで、どうぞ4月16日と、あと20日はですね、アヤキピアノソロのライブで、淡路町のリディアというところでピアノソロライブありますので、そちらもね、オリジナルからアレンジもいろいろやると思いますので、ぜひ、両方とよろしくお願いいたします。私呼ばないんですね。ちょっといや、まあ、ここも含めてんじゃないですか。いや、呼び込んでます。呼び込んじゃいます。任せます。あの、時間短いですもんね、これ。短い。今1分ぐらい。まあでも1分いいんじゃないですか。その後から僕入ってみますか。うん、じゃあ、どうしようかな。じゃあ、そしたらゲストみたいな感じで。で、本日はですね、皆様に、アヤキングの YouTube に参戦してもらっちゃうゲストご紹介したいと思います。ミスターカッキーです。恐縮です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。こんなノリでいいのかみたいな。いや、いいんじゃないですか。あやきさんらしいと思います。すいません、本当、あ、クリエイティブジャズトリオというグループで、あやきさんにとご一緒させていただいております。ドラムの柿崎です。イエイ。ありがとうございます。どうですか。いや、どうじゃないですよ。あの、どうですか。何すればいいですか。なんか、リハの感じ、あ、どうでした、リハさんの感じは。いや、もうなんか難しいなって自分で書いてて思ったアレンジを、あやきさんはもうなんかスラスラってやるから、相変わらずの化け物っぷりを発揮していけるもう本当に人外観が、あの、いい意味で、本当にいい意味ですごい、あの、人を超えた人っていうイメージですね。あの、外人ですね、はい、外人はちょっとどうかと思うんですけど、はい、外人はどうなんですかね、わかんないですけど、はい、大丈夫ですか、自分の YouTube チャンネル、ね、そうですよね、かかとやばい、ちょっとこれそうですね、やばいと思います。はい、いつものあのフラットな感じで来てるのに、なんか今日満載になってる。いや、僕大体あやきさんと喋るとこんなんですけどね。ダメだ、ちょっとこれはやばすぎる。やばすぎますね。はい、あやきさんもう本当になんかあれですよ、 YouTube なんか どうなんですか今、演奏動画ばっかりですか。今演奏動画を、あの、まあ、ピアノとエレクトンと今両方上げてて、あで、まあ、そろそろちょっとこうジャズアレンジングだったりとか、あと、まあ、ちょっと自分の練習法の動画なんかもちょっとこう配信で、はい、ライブ配信してみようかなとか、ちょっといろいろ思っていたりしますので、ね、あの、いろんなプロジェクトも参加なさってて、うん、ね、とても かの有名なあのフュージョングループの方もやられてたりとか、はい、いや、僕ね、あの、実は J フュージョンのファンだったんですよ、実は、ね、なんかそういう話をちょっと聞いて、そうなんです、はい、なので、あの、実はなんかすごい恐怖感じゃないですけど、本当にこういう人たちがあやきさんとやってて、あやきさんはこのグループの人でみたいなこう考えると、ちょっと手が震えてくるんですけど、いやー、なんか いつかライブ見に行きます。なんかずっと行けてないんですけど、はい、はい、で、ちなみにあれですか、あやきさん自身のプロジェクトは。あ、そうですね、まあ、あの、今年年内を一応目標にですね、ちょっと新しく画策しているプロジェクトあります。あやきジャズオーケストラをですね、ちょっと年内、まあ、来年にはちょっと、あの、プロモーションという形で、ちょっとまずはプロモーション動画ですかね、やって、ちょっとこうあやきジャズオーケストラを、あとは自分の、まあ、もうちょっとピアニストとしての活動もそうなんですけど、やっていきたいと思っていますので、それをちょっと来年、まあ、年内から来年のに向けての、うんうん、でそれを世界発信していきたいなというふうに、素晴らしい、ちょっと思っておりますので、ちょっと皆さん、はい、応援のほどよろしくお願いします。僕ゲストですよね。そうですね。あれ逆じゃないですか今の。もう逆ですよ。あれ、なんかあやきさんが僕引き出すんじゃないですかねえ。いや別にいいですけどね。いや、まあ、なんかいや、キングですからもう。いや、そこはなんか僕と一緒にやってるやつもちょっとこう、ね、掘ってくれてもいいんじゃないですか。まあね、あの、クリエイティブジャズストーリーもまたね、はい、まあね、ちょっと落ち着いたらね、落ち着いたらちょっとこうね、今日じゃないですか。
はい、ね、あの将来的にね、将来的に世界発信も今日じゃない、あ今日じゃないです、今日は特にないです世界発信はしますけど、ね、まあ、もちろんあの、ね、ライブもそうですけどね、はい、ライブも、はい、はい、そしてまあアヤキングもこれクラシック大好きなんでね、あそうそう、だからクラシックのあれにしてます、楽曲も、はい、もう毎回やるたびにこうね、あの僕はもう心の中でうししうしし中で弾いてます、あうししっておっしゃってますよく、はい、もうなんかメッセンジャーとか来ててもなんか真面目な話してるはずがなんかログがあやきさんのうししでずっと埋まってて大事な連絡がこうやってもないんですよ、なんかファイルとかアップしたのにあやきさんがうししっていうせいでどこにもいなくなって、あれどこだっけみたいになって で一番あの必ず取り残されてるのが、ね、はい、あのベースの補正さんが はい、あの出遅れましたってこう探っていくのがなかなか大変ですそう、まあ、迷惑かかってるんですよ、あやきさんのせいで、そうなんですよ、僕がだいたいこうね、はい、起爆弾あの入ってますので、はい、はい、そうですね、今だったらちょっとカットではい、起爆弾って言うておりましたけれどもノーカットでお願いします、ノーカットでノーカットでお願いいたします、はい、でも本当に仲良くやらせていただいてまして、はい、まあ考えたらね、まだ ね2013年、2013年にかだからもういいんですか、ちょっと長くなってもで大丈夫か、編集すればいいか、まあ、編集すればっていうかこれね、もういいんですかこのままで、あやきさんのファンの方なんか寛容な方多そうだから2013年に Facebook であやきさんから連絡が来て、あやきですって来て、ピアニストです、岩手に遊びに来ていいですか、当時まだ岩手にいた頃私にメッセージ来て、ね、俺スパムかと思ったんですよだっておかしいじゃないですか、ピアニストですみたいな、行きますみたいな、これは怪しいぞと思ったんですけど、なんかプロフィール見たらバークリーすごい人で、あれこの人とも知ってる、この人も知ってるって、もうなんかすごい人とも繋がってて、うん、でいやまさか来ないだろうと思ってだから、もうちょっとライブがこの日あって、ね、ご対応できるか分かりませんって言ったら、じゃあライブ行きますって普通にチャージ払って来てくれて、そうそうね、うん、それが出会いで、そうね、そこからね、でまあ、ジャムセッションちょっとねやってて、その初対面ね、初対面のジャムセッションでじゃないですよね、変拍子入れるってどういう頭してるのかって思いましたけどそうか、そう考えるとやっぱね、やっぱりちょっと頭の中、その当時からあやきんが宇宙人でした、だってウィンターワンダーランド7拍子ですよ、そうそう、いや別に4拍子でやればいいじゃないですか、そうそうなんか「ん7でうん」とか言われて「ああはいはい、じゃあ7で」っつってなんかでもあれ思い出深いですね、雪が降ってて ね、なんかその後冷麺食べに行きましたね、はい、なかなかに強烈なあれからもう、ね、それからでもね、もう5、ね、8年、はい、ですよね、本当あやきさんのプロジェクトに出させてもらってた時期もありますし、うん、ありますよね、あの、うん、なのでなんかちょうどね盛岡でコンサートやりたいって、それでこうね、はい、もろもろ協力していただいて、はい、うん、もう本当になんか友達でもあり、あの、うん、兄のような存在でもあり、もちろんバンド中でもあり、なんかわかんないですけど、本当失礼のこと言いますけど、ちょっとかいブリーダーみたいな、こうなんかかんな、なんかこう大丈夫ですか、あやきさん、あやきさんってこうなんか大丈夫ですか、紐持ってる時もありますし、うん、もうでも僕はそのあやきさんの暴走がすごく好きなので、うん、ちょっと今のもカットでお願いしますカットちょっと失礼すぎましたなんかペットみたいな、申し訳ない、すいませんでした、はい、怒られますねこれは。いやいやもう、はい、もうあやきんぐチャンネルなんで、まあ多分大丈夫です。大丈夫ですか、うん、あやきさんチャンネルは優しい人が見てるって信じてます大丈夫だと思います、はい、はい、いやいや、ということで、ミスターカッキーこと、クリエイティブジャスタリオのドラム、はい、影崎貴文くんでした、はい、もしよろしければ来週16日の、はい、4月16日のライブ、ちょっと難しい時期ですけど配信もあるので、はい、ぜひもしよかったらよろしくお願いします、お願いします、ありがとうございました。で、アヤキングの20、4月20日の淡路城リディアも皆さんよろしくね。はい。はい、お騒がせいたしました。アヤキングチャンネル、今日はちょっとね、宣伝の、まあ、動画の感じにちょっとギシギシいますね、はい、ずっと。あれが。ということなんで、はい、まあ、4月16日、クリエイティブシャストーリー、表参道、自慢し、そして、淡路城リディアン、アヤキピアノソロ、どうぞ。よろしくお願いいたします。で、またもし、チャンネル登録まだされてない方とかね、いらっしゃったら、ぜひ、この機会どうぞよろしくお願いいたします。ではではまた、次の動画でお会いしたいと思います。 See you!